一旦終わろうかな。どうしようかな。うん。あ、おやつどうも。一旦終わるか。やることねえし。また夜配信する。そうだね。夜やると思う、多分。そうっすね。いいんだよその女は。なんかあれでしょ、なんか俺が誘ったとか言ってんでしょ。ああやばいよね、こう虚言が本当に虚言やばくないマジで。 あおやつどうも。だってさ、そもそもさ、俺のさ、あのまあその時の当時の配信見てる人はわかると思うんだけど、なんか花火投げてね、花火投げて、あのあれですよ、まあ話題出さないよね、まあ確かにね、花火を投げてさ、なんかこう、なんだ、LINE 教えてくださいって言ったのあっちだからね、最初。それは、あの、なんだろう、その時の配信見てた人はわかると思うんだけど、うん。で、そもそもその時点であっちから誘ってるじゃないですか。で、それで LINE をね、俺別に全部リスナーに公開してるから、あの、なんだろう、別にそれ教えたら、なんか今度一緒にカラオケとか行きたいですってあっちから誘ってるし、で、プラスなんか今回勝手に来られた件だって、ねえ、あの、あれですよ。俺が本当になんだ、ガチで来られてますから。だから仮に俺が誘ったんだったら来んなっておかしいでしょ、そもそも。勝手に来といて何言ってんだよね、本当にね。うん。マジめんどくさいですよね。うん。本当に。勝手に家来てさ、ね。うん。なんかこれが逆だったらなんかあれなんだろうね。なんか女が男の家に勝手に行ったから、なんかなんていうの。あんまりなんかこう、そこまで強く世間の、まあ、世間って言っても大した狭い世界ですけど、ふわっちって。なんかこう、当たりが弱いんだろうけど、逆に男がそれやったらもっと絶対戦えたもんね、ストーカーとかね。うん。そう。ほんとめんどくさいよな、うん。マジでめんどくさいんですけど。うん、女は優遇されてる。いや、ほんとだよ、うん。マジで。逆の立場だったら絶対ストーカーとかってなってるからね。対してストーカーみたいになってないじゃん。うん、だって少なくとも最低でもさ、ここにね、勝手に来たことは、あっちだって勝手に来たとこと認めてるじゃん。まあ、勝手に来たとは言ってないけどね。LINE をしかとされたから、ね、LINE をしかとされたから来たんだ、心配で来たんだとかって、そんなの言い訳じゃん、勝手に来た。勝手に来た言い訳じゃん。しかも、あれだよ、俺、許可なしに勝手に来てね、無許可で俺ん家来て、無許可で配信つけてるわけだから。うん。わかります？じゃあ配信つけながら俺ん家来る意味なんだよって話だよ、うん。配信をつけながら俺ん家に来る意味は何ですかって話。うん、別に LINE をね、
LINE を返さないっていう理由で、勝手に俺ん家に配信つけながら来ていいんですかって。その行為はまともな行為なんですかって。うん、バカじゃないの本当に。うん、思いません本当に、うん。しかも一番最初だって、あっちが花火投げて俺にね、なんか、LINE とかそういうの、連絡先教えてみたいな感じでコメントしたんですよ。で、その時の配信見てた人はわかると思うんだけど、うん。で、花火なんか、何回か投げてもらったんだけど、で、そのうちなんか、なんだい、いつだっけな、最初に2、3回目投げた時かな、に、なんか連絡先教えてみたいな感じで来て、で、それで結局 LINE 教えたんですけど、まあみんなに公開してるしね、俺。うん、でそしたら、なんか一緒に今度カラオケでも行きたいってんで、あっちから誘ってきてますよ、一番最初も。そして、今回の勝手に来た件だって、まあそもそも俺誘ってないし、そもそも俺 LINE 返さないことによって相手が心配だからとかっていう、ね、無理やりなんか理由をこじつけて、ただの家に勝手にね、配信しながら来たっていう、無許可で。うん。わかります？うん。うん、バカじゃない本当に、うん、あ、おやつどうも、うん、いやー本当ね、うん、こじはるならよかったって言ってます。山ちゃん、こじはるが来てたらウェルカムで、そんな。当たり前じゃん、そんな。うん、それは当たり前じゃないですか。こじはるがいきなり、ね、家に来たら、そんなの受け入れる、当たり前だよ、うん。当たり前じゃん、そんな。こじはるじゃないから受け入れないんだよ。当たり前だよ、それ。相手がパルなのに、そんな受け入れるに決まってるでしょ、だって。こじはるよりパルの方が好きなんだから、俺。何を言うとんのマジで。当たり前、そんなわざわざ言わなくてもわかるだろう、うん。もういいよ、もうしょうもない、そんなさ、もう誰だったんだか、もうしょうもない質問すんなよ、マジで。そんな決まりきったことだ、そんな。うん。なんかコメント見るからね、よっさんにも DM 送ってたな、あのバカ女。やばいね、うん。明らか売名じゃん、こんなのね。うん、なんか、カズ軍曹とかさ、カズ軍曹さんとかにも、なんかこう、なんだ、バーだかなんか行って やってたみたいだしね。あと、善逸にも、なんか DM 送ってたらしいよ。なんか、善逸にも DM で誘いを、なんかこう、やってたらしいよ。うん。よっさんにも DM 送ってた。明らか売名じゃんね、そんなの。うん、しかも、あれだからね、なんか俺、あれだよ。なんだっけ。まあ、バーベキュー配信したじゃん。あれの配信外のところで、なんか途中で枠譲ってねみたいなこと言われたから、ね、だから俺あの子に途中枠譲ったんで、なんか俺がある程度配信終わったらなんかこう私になんか閲覧流してみたいな、うん、みたいなこと言われて、うん、で途中でだから相手になんかこう流してあげたんで、うん、でもそれ言われた時になんかうんってちょっと思ったけどね。うってちょっと思ったけど。
なんか、ほら、自分から私が枠やりたいって多分配信中言ったら多分みんなに売名みたいな感じで思われるからだと思うんだけど。なんかあらかじめ俺が譲ってあげたみたいな感じにすればさ、多分なんかそういう風なのが軽減されるからだと思うんだけど。うん。そう。ツバニャンでさえ信号を誘うのは恐れ多いって言ってた。そう。俺、ツバニャンはそこまで俺実は嫌いじゃないけどね。うん、まあ別にその女性として好きとかそういうんじゃなく、うん。なんとなくだけど。いや、ほんとね、ツバニャンもやっぱクソだとは思うけど、でもなんか周りがあまりにもクソすぎてね、前も言ったけど、なんか、集団いじめみたいなことしてる、まあ最近あんまないかもしれないけど、昔そうだったじゃん。うん、いや認めてるとかそういうんじゃないんだけど、なんだろう、なんかまふわっちの人たちなんてみんなクソなのに、なんかツバニャンだけなんか集中攻撃でさ、なんかこう叩くみたいなさ、なんかそれが気持ち悪いなと思って、なんか自分たちだってクソなくせに、なんか自分たちのこと棚に上げてさ、なんかツバニャンのことだけ叩くみたいな、なんかそれがなんかさ見ててちょっとかわいそうっていうと気持ちでだと思うんだけど、これ前も言ったけどね、それは。だ本当はなんかこう、みんなが、要するにみんなが悪い人だったら刑務所入って一人だけいじめられてるみたいな感じよ。で、一人だけそのいじめられてる、ね、受刑者いたら、なんかちょっとかわいそうだなって思うじゃん。そういう、多分それ、その感覚なんだよね。うん。そう。だからまあ、ちょっとかわいそうだなと思ったりとかして、まあ別に、そういう感じだと思うんだけど、そこまで嫌いじゃないですよ、ツバニャン。まあ別に、女として好きとかではないですよ。うん、そう。まあでもね、あの女はね、でもね、絶対売名もあるけどね、なんだかんだ俺のことも好きだったと思うよ、本当に。なんでかっていうと、配信外でも結構、なんかすごい悲しい顔してたもん。俺がね、帰れって本気で、配信外で俺本気で帰れって言ったんだ。超真面目な口調で、真面目な顔で、マジで帰ってくんないっていう感じで言ってたら、すげえ悲しそうな顔してたもん。あれは多分演技じゃないと思う。いや、多分売名と俺が好きっていう気持ちが多分半々ぐらいなんだよ、多分。うん、多分そうだと思う。火薬ダルと同じことされてる。火薬ダルと同じことされてる。なんかされたんですか、火薬ダルは。同じようなことされたんですか、誰か。まあ、とりあえずこの枠で終わるかな。まあ、ちょっと話すことなくなってきたしな。どうしよう。どうしようかな。